おいらは長男の朝日。いい年して柵で寝るのが好きです。今日は妹と遊んでいたのですが、調子に乗りすぎてママに叱られちゃいました。こうなったらもうやけ酒しかないですよね。勝手に飲んでやる。落ち込んでなんていられないので、明日からも頑張ります。じゃないのよ。